どうもこんにちは、漫画家のタッピーです。はい、動画の競争、赤四角です。普通に飯食ってたら唐突にやろうとか言う。そう、まあ、なんか YouTube 動画の話でこう盛り上がって、でそこで僕思いついたんですよ。このこういう目、あ、なんかまあ、著名人、著名人、自分で自分で正確に自分で言わせるっていう著名人、著名人と、まあ、お会いする機会多いんですけど、まあまあ、会食とか、なんか取材とかそういうのの合間になんかがっつりその YouTube 撮らせてって結構言いづらいじゃないですか。だから5分ぐらいもらって、左利きのエレンに関するいくつかの質問をして、それを毎回明石学徒編みたいな感じでやらせてほしいなと思いました。で、もうでも神尾より好きです。本当ですか。語りたい、むしろ。でもマジで好きなの、うん、なかなかこう、お友達関係だと意外と本人の前でここがすごい好きでみたいに言う機会って逆にないんで、これは嬉しいです。いや、もうこちらこそ。じゃあ最初の質問は、好きな女性キャラなるほどね。いいのかな。これ無事な、そこ来るか女性キャラね、やっぱみっちゃんかな。いや、ほんとみっちゃん人気だろ。みっちゃん、いや、おそらくダントツだよ。ものづくりをしてる人はすべからくみっちゃんが好きよ。なんで、ね、ああいうやつと働きたい。あ、その視点も入ってる。じゃあ、理想の後輩ポイントも入ってる。そう、入ってない。理想の後輩、理想の同僚ポイントというか、はいはい、なんか他のキャラとは正直、なんだろう、俺自分の会社にいたら嫌だなと思っちゃう。まあね、まあ、そうか。みっちゃんみたいな子がいっぱいいてほしい。ああ、確かに。まあ、将来独立して客持ってかれちゃうかもしれない。かもしれないけど、でもいてほしい。なるほどね。じゃあ、はい、左利きエレンで一番好きなコマ、好きなコマ、ちょうど待って、このコマだでしょ。そこは、いやでも今もうパッとコマだよね、セリフとかじゃなくて、あ、絵と、ポーズ込みで。いや悩ましいな。やっぱでもあれじゃない、こう僕にイフが好きなんですけど、意外、イフがすごい好きで、サトバイで、イフがまあ、ひ弱だった少年時代から成長して効果音、ドンっていう効果音付きで出てくる、はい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 、あるじゃない。そうで、俺がサトバイフだ。そう、ドン、あそこすごいっす。あそこいいっすよね。あれで多分俺もすごい結構重ねちゃうというか、なんか僕も今でこそドンみたいなタイプだけど、なんかやっぱりこうずっとこう何だろうな、注目されない、何やってもこう社会と噛み合ってる感じがしないみたいな時間がすごい、で、こう髪の毛長くなったりとか、こういろいろこう、なんつうのかな、自分というものをすごいこう自分の理想の自分を作っていって、ポンってこうなんか世に出た感覚があるわけですよ。そうなんだ。で、ああいうこうなんかこうやっぱ高校生の時とか、まあなんだろうな、なんか本当に何でもなかった頃みたいなところから、でもやっぱこうどっかどうにかなってやるみたいなっていうところにすごく共感する。なんかもう小3ぐらいから今の感じか。全然そのだ、もう走んのめっちゃ遅かったし。いや、それは分かる。それは別に今も早いと思ってない。なんかほら、あとはなんかやっぱこう写真じゃん、まあでも今イフのすすめ、そかそか、動画であり写真、まあ、動画も撮るしね、イフ、そう、まあ、っていうところでイフがドンって出る。なるほどね。じゃあ好きなキャラも合わせて聞けちゃったの。あとなんだろうな、じゃあこれが最後かな、最後の質問かな。
何がいいですか、質問質問何がいいですか。やっぱでもセリフじゃない。あ、セリフか、セリフ、テロップにしやすい、はいはい、じゃあさっきのは、好きなコマ、コマ表現の、で今度は好きなセリフ好きなセリフは、いやもう超好きなセリフばっかだけど、やっぱり普段めっちゃ使う、引用して使う言葉がある、セリフが、あのうちの社員とかに対して、はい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 、まさか、なんかこうダメ出しする時とかに使う言葉がある、うん、俺は俺のことばっかり。あでもね、あのセリフって人に言われるとすげえ気に付くんで、俺めったには言わないよもう本当に社長、社長、なんかお前は本当お前のことばっかりだなっていう時に、あのコマをスクショしたやつをスラックで送ってる。なんかね、あのすげえありがたい反面、そういうことをやってる社長が世の中に多いのよ、多分。後輩にエレンのコマを送りがちなのよ。そのせいでエレンすげえ嫌いな後輩たちが世の中にすげえいそうな気がする。エレンマウンティング。そうそうそう。あの絵を見るとなんか、ああ、会社のことを思い出す。上司からの代理人。俺だ、エレンのスタンプ作んない理由それだもん。確かにね。詰めるのにしか使われない。そうそうそう。上司からエレンのスタンプ来たら嫌じゃん。確かに。じゃあ、でもいい、それで、いや、それ、受け取れました。俺は俺のことばっかりだっていう、まあ、自戒も込めて、もうそこは、まあ、ともすればこんな感じは、ね、なんか俺がになりがちじゃんとか、そういう時とかに、なんか、セリフを思い出して、ちょっとこう、エビを垂らす、エビついてないんだよ。そういうのがテレビでは受けるんで、ね、自分みたいな。分析すんなよ。はい、なるほど。でも本当ダットさんって結構もう著名人だし、立場的にも偉いじゃないですか本当は。けどマジで気遣いですよ本当に。なんか今日も僕も例のごとく遅刻してきて、すいませんって言ったら、もうあらかじめこのメニューを把握した上でこのメニューをプレゼンしてくれるっていう、すごいコス。あ、そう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 、ロサンゼルスでご一緒したことがあって、かいつまんで言うと、うちそのちっちゃな娘がいたから、その LA だから、そのベビーシート買わなきゃいけない。でも俺ら夫婦は英語が全くわからないし、 LA のことも何もわかんない。だからどうしようってマジで全く関係ないガクトさんに、ガクトさんどうしようって言ったら、ガクトさんがなんか3時間ぐらい付き合ってくれたんですよ。もうまあなんかアドビとね、イベントで、そうですね、そうでアドビのイベントで全然同じゲストだから、別にアテンドする仕事でもないし、なんかアドビのイベント10時間あるのかなと思ったら全然あったなかった。その時にもうやっぱ LA のなんかこうシュプリームとかスニーカーとかいろいろ行かなきゃなと思ったんだけど、まあ結論ベビーシート探してたらどこも行けなくて、ガットさんが使える最後の休み時間をうちの娘のベビーシートのために使わせたっていう。優しい。で結局俺らベビーシート買えずにバスで行ったっていう。この時はいや、だから本当にもう俺は俺のことばっかりだから、一番かけ離れた人だな。俺は人のことばっかりだから。いや、本当マジで素晴らしいと。だから結果出るんだな。いやいやいや、本当なんかすげえ今嬉しかった。なんかこの企画急に今始まってどうしようかなと思って、今のもすごい聞こえた気がしました。ただ僕編集ですげえ悪意ある編集にしますけど、ちょっとめちゃくちゃ悪意ある、順番入れ替えて、そことそこつなげたら地味に変わっちゃうよみたいなことをするんで、本当にやりそうだから、ね、やんないやんない。まあ、そんな感じでね、はい、今日はワンメディア社長の明石学さんの
俺エレンだと語呂が悪い。なんだろうな。いや、いいんだけど、今ポリポリ的にどうかな。そうね、それ以上何も言わなくなっちゃうよね。アイエレン違うな。なんか企画タイトル決めたいね。私のエレン。俺エレン語呂いいね。俺エレンいいよね。俺エレンいいんだけど、俺エレン、まあ多分ね、俺女性と会うことほぼないよ。じゃあ俺エレンも、はい、よし、はい、俺エレン第1回たかしがくとさんでした。みんな大吉のエレン最高だから見てね。コミックス発売中。ありがとうございました。